にちは、ここにあるかなです。こんにちは。今回は、はい。北海道道南エリアで、無料で湖畔キャンプが楽しめるキャンプ場に向かっています。はい。そこのキャンプ場ね、自分たちのいるエリアから結構近いんだけど、同じエリアで結構行きたいと思ってて、いくつ行くかなと思ってたんだけど、まあ9月中にちょっと暖かいうちに湖畔でキャンプやりたいなってことで、9月のもう中旬後半に入って、そうだね、朝晩は寒いけど日中は暖かく過ごせそうだから、ちょっと湖畔でまったりしたいと思います。はい。久々のキャンプだね。久々だね。久々だよね。1ヶ月東北旅行を終えて初めてのキャンプなんで、1ヶ月くらいは飽きましたね、すっごい久々な気がするから、楽しみたいと思います。はい、じゃあ安全運転で今日も向かっていきます。お願いします。めっちゃ駒ヶ岳綺麗。本当だね。はっきり見えるね。はっきり駒ヶ岳も活火山だから。あ、そうなんだ。そう、登山はできるけど、そこ付近は立ち入り禁止で、あれ昔、今2つに分かれてんじゃん、頂上。昔は頂上が1つだった説があるらしくて、で噴火の時にバコーンって一番てっぺんが飛んで割れたの2つになったっていうなんか話があるらしいよ。そういう説があるんだ。もうすぐキャンプ場に着きます。はい、あと5キロくらい。あっちの方ね、雨降ってたけど、こっち来たらまた快晴というか青空の隙間が見えてきて、天気が良くなったね。良くなった。安心した。一時はどうなることかと思ったけど、毎回なんかちょびっとの雨当たるよね。そうだね。どっかかしらで。どっかで雨が降るんだ。雨みたいなね。もう右側には湖が見えてるね。見えておりますので、さあ果たして人はいるか。とりあえず着きました。着いた。このキャンプ場は駐車場からサイトまでの距離がちょっと遠いので、キャンプギア運ぶのにキャリーを使って運んでます。重たい。一応道は舗装されてるとこがあって、キャリーで結構運びやすい感じにはなってる。よいしょ。はい、お疲れ様でした。荷物と運ぶのちょっと大変だったね。ちょっと遠い。キャリーで3往復頑張りました。はい、じゃあ今日来たキャンプ場は東大沼キャンプ場に来ました。料金はなんと0円0円です。で、このロケーションめちゃくちゃいいね。最高だよ。さっきもね荷物運んでる途中にね、雨降ってきたんだよね。でもちょっとパラパラっていうか、
けどまた快晴になりました。はい、多分今日はこういう天気なんだね。そうだね、うん、まあとりあえず設置していきましょうか。はい、設営始めたいと思います。はい。設営は終わりました。終わりました。はい、めちゃくちゃ暑かった。予想以上にね、なんか夜の気温にビビりすぎて厚着してたらめっちゃ汗だくになって準備してた。暑い、飲もうか。いただきます。じゃあいただきます。今日も乾杯。あー、染み渡る体に。うんま。美味しい。3時半。3時半になったから、今1食目食べちゃったら夜ご飯食べれなくなっちゃうから、最初ねラッピ行ってハンバーガーラッキーピエロ買ってきて食べようかなと思ったけど、めちゃくちゃ並んでたね。案の定激混みでした。舐めてたね。速攻諦めてすぐキャンプ場に来たけど、まあなんか適当につまんで夜ご飯に備える感じで、そうしましょう。本日の1品目、釜栄のかまぼこ。この間小樽水族館行ってきたんだよね。そう平日に休み合わせてね、小樽1水日休み族館ね。だったんだけど、小樽水族館行って、でその時に釜栄寄って、釜栄のかまぼこ買ってきました。で家にあったので持ってきました。それを1品目1品目食べたいと思います。小樽行った時の帰り道、若菜もついにハイエースの運転をして。どこからだっけあれ、ね、蘭越か。そう蘭越の道の駅から家まで、完璧な運転だったよね。いや自己評価は満点。満点。100点中120点くらい、20点オーバーするくらい上出来だったと思います。いかがでしょう。まあ60点って感じだな。6、70点。でも1回目よりはまだ良かったでしょ。1回目はマジでね、本当に
マジで路肩に落ちるかと思うくらいなんか寄ってそれに比べたら今回は大丈夫だったけど、トラック来た時にやっぱり怖いんだもんだっていやだって自分の車線守って走ってればさ、別にトラック突っ込んでくるわけじゃないんだいやからさ。突っ込んでくるわけじゃないけどさ、フイーンってやってくる人もいるかもいないよ。いるかもしれないでしょ、もしかしたら分かんないけどね。それで事故に遭ったらどうしようって思ったら、だからそれで寄った方が路肩に落ちて道路じゃないとこにガタンって落ちるんだね。ならないよ、大丈夫だよ。一品目食べましょう。これが美味しいんだよね。でもね、この平天がうまいから。いただきまーす。平天が一番うまいね。平天うまいね。釜江の中で有名なのっていうか人気なのは平天がナンバーワンで、次がパンロール。かまぼこにパンが巻かさってるんだよね。で揚げたてだったらめっちゃジューシーでパンがサクサクでうまいんだけど、やっぱ冷えちゃうと脂っこくなっちゃうんだよね。でもこの間食べたやつ美味しかったよ。ネギふわふわネギなんとかで、あれうまかったね。あれ美味しかった。でもやっぱ一番はこれだね。平天だね。あー気持ちいい。これ無料ってやばいね。この景色無料はすごいよ。今日はさ、アルニカプラス貼ったんだけど、ここ今大沼なんだけど、グリーンピア大沼ってクマが出て今キャンプ場閉鎖中なんだよね。でなんかそのニュースがあったから今回ちょっと東大沼来るのも躊躇したんだけど、とりあえず人がいたら泊まろうって言って結構人がいるよね。周りね。周り人いるから、まあとりあえずキャンプはできてるんだけど、ただ寝るのはやっぱ怖いからハイエースで寝ようっていうことにして、離れるからね夜中。そうだね。そういうのもあるから、ちょっとテントを飛ばないようにしっかり固定して行かないといけないね。すごい、さっきより風強くなってきちゃった。まあ設営時に風が弱くてラッキーだった。そうだね。
ろそろ夜ご飯の準備するよ。夕日めちゃくちゃ綺麗だから、それ見ながら準備しよう。はい、はい、じゃあ夕日見て、夕日も沈んで焚き火もして、目の前で今焚き火してます、ちょっと今日焚き火薪いっぱい持ってきたから長めにやりたいと思います、でご飯の準備していこうか。はい。今日のご飯は鍋鍋。です早いです。ここにあるかな、鍋の導入早いです。だって寒いんだもん。ちょっと。いやーね、天気予報見た瞬間にバーベキューじゃないっしょ、鍋っしょ。鍋を食べて温まろう。締めにはラーメン用意してますじゃあ具材切ってはい。準備しましょう。はい、じゃあまず白菜から。白菜はちょっと味が染みやすいように芯と葉っぱで切り方を分けて、こんだけ野菜取るキャンプも鍋キャンプの時しかないよね。鍋しか野菜取れないからね。そうだね。サラダっつってもたかが知れてるし、白菜全部使うの？白菜全部使っちゃうよ。油揚げは大きめに。引き詰めていくスタイル。先に言ったらあれか、肉。今日の鍋は鶏です。団子も鶏、肉も鶏。やべえ、腹減ってきた。お腹空いた？空いてないの？なんかやばい、形がだいぶ変形してるけど、これくっついちゃうか。最後もやしドガーン。具量。これは果たして2人の量でしょうか？絶対食べれないんだけど。と思うじゃん。今日の出汁はあっさり鶏団子スープ、和風パイタンでしたね。いってらっしゃい。ぐつぐつ言ってる。うまそう。うまそう。やば。あったまるぞこれ絶対。結構冷えてきたもんね。結構寒い。うわ、つって食べれるかな。いただきます。あっか。美味しい？味は OK？ 熱すぎる？そんなでもない。でも大丈夫？うまい。美味しい。締めのラーメンまで楽しもう。
ラーメンです。はい、今日の締めはラーメンです。美味しそうだね。出来上がりました。食べてください。寒いから湯気が。ごちそうさま。いやもうちょっと残ってるかな。食べきらないと。熱っ。寒いね。寒くなってきた。でもラーメン食べてるからあったかい。そう体あってかい。風吹いたら寒い。ポカポカはしてるよね。東大沼ってこんなくらいすごくなんか他のキャンプ場よりすごい暗さを感じるんだけど。街灯ないもん。一個も。あ、そっか。だからか。街灯がないね。周りに全然街灯ない。道路にも街灯ないんじゃない？多分。さっきトイレ行った時、明かりないところ行ったらさ、星めっちゃ綺麗だったよね。めっちゃ綺麗だった。そっち側が綺麗なんだよね、きっとね。多分道路の街灯ないから。あ、でもほら見て、ちょっと出てきてない？あ、真上見れば見えるよ。さっき出てなくなかった？ここ出てた？出てたんじゃない？出てた。あんま上見てなかったから、なんか曇りだと思って全然気にしてなかった。確かに星空。こっちばっかり見てたのか。でもあっち側もちょびっと出てきてるね。あ、すごい綺麗。めっちゃ星。来年は絶対あそこに行こうね。どこ？星に。届くキャンプ場。なんだっけ、名前忘れちゃった。名前言えないようじゃいけないね。だって行きたいよ、強さが足りない。手に届く星のキャンプ場。星に願いをキャンプ場。忘れちゃったわ。星が手に届こうかキャンプ場じゃないの？そうなの？正式名称ですかそれ？はい、今キャンプのサイト片付けてきてハイエースの方に戻ってきました。はい。結構真っ暗だね。街灯がないからね。星空はめっちゃ綺麗だけど、すごい暗かった。めっちゃハートが泣いてる。トゥトゥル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 。寝れるかな？うちは強敵。まあ寝れるでしょ。とりあえずクマが来ないことを祈って。ほんと怖いね。まあ食べ物とかゴミとか全部車の中に持ってきたから、あのサイトに残されたのは焚き火の消えたやつとラック類しかないから多分大丈夫だと思うけど、冷蔵庫とかもね、持って帰ってきたしね。怖い。出ないとは思うけどね、多分。でもそうやって油断してたらね、一応出る場所ではあるからね。よし、まあ明日起きて朝ごはん食べて、ちょっとゆっくりして帰ろうかなって感じなんで、今日はこの辺でおやすみなさい。おやすみなさい。
はようございます。おはようございます。朝大沼になんか霧雲海みたいな。雲海って雲海ではない。なんか湖の上にこうわーっと水蒸気というか雲じゃないけどなんかそんな感じになってて、すごい幻想的な感じになってて、寒い朝ですな。予報通り夜は寒かった。寒かったね。熊は多分出てないね。熊のうわーっていう鳴き声はしなかったよ。熊の鳴き声がこれだってのかわかんないけど。そんなこんなで朝ごはんの時間にしましょう。朝ごはんは2回食べますまずはお米、今車で炊いてるんで、お米炊く前に今川焼き、はい、今川焼き。秋のキャンプ割とこういうの食べるよね。なんかピリカ行った時も食べなかったっけ？その時は焼きおにぎりだ。食べたよ、今川焼き。食べなかった？今川焼き食べたっけ？食べた気がするんだけど、食べてないかな。寒いけど気持ちいいね。澄んでる、やっぱり。とっても綺麗な空気が。自然ミネラルじゃなくて、まだ言ってんのそれ？なんだったっけ？マイナスイオンだから。マイナスイオンです。はい、乾杯。熱くて飲めねえわかな、これ。熱い？なんか寒くて起きるってことなかった？いや起きたね。寒くて、布団取られてるんで僕早く寝袋欲しい。さあ中は冷たいか。冷たいけど溶けてるよ。うまい。ちょっと余熱で。どうやってマルチグリドルと美味しく焼くんだろうね、中まで。難しいよね、今川焼きって。無理なんじゃない？クリームはもう冷たいもんだと思って食べるしかないんじゃない？そんな感じ？うまい。半分に切ったらいいのかな。いやそういうものじゃない。これはこれでいいんだよ。いいっしょ、それはそれで。今川焼きってあんこもあんの？あるよ。それが本物？俺たい焼きも今川焼きもクリームしか食べないからあんだね、あんこバージョン。いや、このチェックアウトがないっていうのがいいよね。チェックインチェックアウトないからね。だからゆっくりできるよね。キャンプでさ長くいるのはさやっぱ椅子だからさ、いい椅子にするかコットを買って横になれるとこを作るか。椅子だね。椅子か。全然椅子だね。だって椅子でこうやってやったら楽って寝れるもん。いやでもなんか座ってんの疲れるんだよな、やっぱ。たまに横なりたい。だって朱鞠内の時昼寝して気持ちよかったもん。そしたらコット2個。いやコット1個でいいわ。でもコット2個あったらコットの上で寝れるよ。夜ってこと？いや夜コットの上で俺寝れないな、多分落ちるわ、寝相悪いから。そうだね、無理だね。無理無理。コロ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 寝返りするからね。
した。今回利用した東大沼キャンプ場なんですけど、大沼のほとりにある湖畔キャンプ場で、やっぱ無料っていうところがね惹かれて僕たちも利用したんですけど、無料の割にはっていうか普通のキャンプ場並みに炊事場が整ってたりとか、トイレも水洗トイレで結構そういう設備的なところも綺麗に設備されてるなっていうのは感じたよね。普通に綺麗だった。あと何と言ってもこの景色を無料で堪能していいんですかっていう夕焼けだったりとか、そうだね、朝の静かな湖だったりとか、めちゃくちゃ気持ちよかったな。すごい空気が澄んでいるように感じた。これはいや平日からの利用だったからそんなに混んでなかったけど、確かに夏のハイシーズンとかだったらやっぱり結構にぎわってるんじゃないか多分。しかもそんなにねテント数張れる？いやそこまで張れないよね。なんか細長いサイトだからフリーサイトで、で結構傾斜あるとかもあって選ばないと張れないからね。確かに、そうかもしれないね。また家からもそんなにかかんない1時間半くらいで来れるとこなんで、行きたいって思ったその時に来れるキャンプ場だと思うから。デイキャンしてみたいね。でもね、そうだね、そういうのでもいいよね、そういう利用の仕方ありだな。お酒は飲めないけど、いやだから椅子だけ並べてもうチェアリングみたいな感じで、でパッと帰るみたいなね。そうだね、そういうのも今度やりましょう。とりあえず1ヶ月ぶりのキャンプすごく楽しくて良かったです。もう今年で終わり？まだ何回か行けるかな。どうだろうね。そういう設備にしてそれでチャレンジしようかな今年は。そうだね。本日もご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。この動画がいいなと思ったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。お願いします。